で、こんにちは、堀江です。今日はですね、これ心技体ということについて、お話ししたいと思います。で、これ僕実は違うんじゃないかなっていうふうに思ってるんですけども、そのまま説明もしていきますね。で、何かっていうと、心とね、技の修練と体っていうのであったんですけども、僕本当に僕が思うに、人それぞれの考え方ですけども、技ではなくて、ね、心と脳と体、これ考えるってことですね。これは感じるってことですよね。メンタル的なもので、体の鍛えるってことですね。で、それによって今ここ書きましたけども、全部技になっていくのかなって、結果出てくるものなのかなっていうふうに考えています。だからこの動画で、お伝えしているのが上達心だったり上達脳だったり、上達、これは筋肉ですね、筋肉だったりっていうふうに、体ですから、言っているわけです。というのもですね、なんでこんなこと言うかというと、結構、他の動画とかもそうですけど、僕の動画って多分あんま楽しくないと思うんですよ、ずっと喋ってるし。 でもなんでこんなこと言ってるかっていうと、みんな結構このテクニックに走るんですね。実際自分の感覚というよりも、こういうやり方したらこうなる、こういうやり方したらこうなるっていう風にどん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 と引き出しを増やしていくわけですね。で、永遠に引き出し増やせる人はいいんですけども、何かっていうと、どっかでつまずくわけです。どっかでブランコを起動する。だって自分の感覚じゃないですからね。教わってテクニックでこうやってやったらいいよ、こういう風にやるんだよ、こういうタイミングだよって言われたところで、それを自分の感覚としてやれるかどうかなんて分かんないわけですよ。で、僕ら、鍼灸マッサージのトレーナーとかもそうなんですけども、僕が、師匠にお願いしたのは、自分で考えてやっていける手にしてくださいって言って、弟子入りというか、その先生に、ついたわけです。でも僕7年かかりましたね自分で。それでも今でも迷ってます。確かにずっと迷いながらやってますけども、ただ、僕の特技としては、もう触っただけで、こうやって例えば追っていくだけでどういう使い方してるかっていうのが、分かるわけです。どこでこう蹴ってるだとか、どこの筋肉使ってるとか、どこがどういうラインでこう流れてるかっていうのは手で分かるわけです。でもこれ何かっていうと、ずっとそれをやってきたからわけですね。別に技なわけじゃないですよ。別にこれは技なわけじゃないです。で、メンタル的にもやられますよ、確かに。めちゃめちゃで、めちゃめちゃ考えました。こういう風にやり方でやった方がいいよという方、確かに最初はすごく伸びるんですね。確かにそうです。やり方を学んだ方が早く伸びる場合も、というのも最初の方はそうですね、テクニックの方が早かったりするわけです。だけど、じゃあどうなるかって、みんなどこ詰まってくるわけですね。一人一人同じ人なんか来ないわけです。患者さんなんて毎日来たとしても絶対違うところが張ってたりだとか、状況が変わってくるわけです。その時に読み取れる力がなかったら、テクニックを駆使したところでまた分かんないっていう風に追い求めていくことになってしまいますから、最終的には詰まってくるわけです。だから、僕が大事なのは、本当に強くて楽しんでほしいし、やってほしいんで、考えるってことですね。脳、これですね。技はもちろん追求するんですけども、それは最後結果出てくるものであって、自分で考え、心と体を鍛えていく。その結果技になっていくっていうことを、やっていただけたら、もっと自分で剣道も楽しみが増えていくかなと思うんですね。僕なんか週 1,2 回ですから、まだ、やって自分がどうだったかって振り返って、自分で考えて、で次の稽古でまた、改善していくと。で、こういう治療室とかでも自分ですり足やってみたりだとか、体を動かしてみたりして、あ、ここがこうスイッチ、筋肉スイッチ入ってなかったなって、じゃあ次これやってみようって、でトライアル&エラーでずーっとやっていくわけです。だから死ぬまでこれは続けていく、剣道やり続ける限りね、死ぬまでやっていくことだと僕は思ってますから、どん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 ね、尽きることないわけです、ね、どっかで尽きてしまったら終わりなわけです。だから考えるってことを入れて、ぜひね、やっていただけたらなと思いますので、試してみてください。よろしくお願いします。